踏んだ。踏んだぞ。はい、どうも、イズロブです。で、今日は、5月29だね。で、昨日は休んでました。で、実は今日も午前中寝てました。はい、疲れたな。まあ、疲れてもいらんないんだけどね。で、まあ、まず、部屋が徐々にできてきたんだけど、壁で仕切るようになるんで、で壁で仕切ってきたら、その仕切ったなりに、あれなんよ、物をどこに置くかっていうのがポイントになってくるんで、ちょっとね、邪魔な物をちょっと移動しなくちゃいけないということで、まあ、当面のところを、ちょっとここ、まあ大体ここの襖のレールも、壁になるんで、まあ、壁になるということを前提にすると、まあ、ちょっとここかな、ここものにするから、ちょっとこっち、ここに荷物移動しますか。はい。じゃあ、あとはここの上のところのビス止めやっていこうかなって感じですね。中途半端に足りてないんで。はい。で、それプラス、いやー、工程がね、進んできたから、ちょっと工程のね、今までとにかくガツガツバイタリティとかイケイケどんどんでやればいいわけじゃなくなってきてるっていうことに今更気づいたわけだよね。はい、ちょっと電気つけようか。まずこの棒だけれども、ここを天井まで作らなきゃダメってことなんだよね。だからたるき一本で作りたいのもう山々ではありますが、まあ一応あそこに長い材があるんで、まあ一応2本束ねてやってみようかなという感じもあります。であとはあれを使う材全部をちょっと塗りますか。防腐剤塗ってからやろうかな。はい、風が強いんだよな。あそこね、雨が吹き込んでくるんだよな。はい。で、それプラス間取りを考えてちょっと動くと、で、間取りを考慮した上でちょっと物も動かすという感じなので、ちょっと頭の中こんがらがってます。まあ、とにかくできることからやっていきます。まあ、まずあそこ。打っちゃいましょうか、ビスを。